東日本大震災で被災した福島県双葉郡富岡町。震災当時は小学6年生で年齢は12歳でした。校舎はないんですけど富岡第二小学校っていう名前で、ここ裏門になってるんですけど、震災当時は6年生は体育の授業中で校庭にいました。町が避難の指示が出たのがその3月の次の日の12日の朝でした。でその時にはもう原発の状況っていうのは町民にはほとんど知らされてなくて、サイレンも放射能が漏れ出したではなく異常が発生したっていうのみだったので、何も分からず地震の影響かっていうことで、まあ、避難することになりました。原発っていうのもあんまりこう知らなかったですし、本当に僕自身は避難所で、まあ、みんながこうイメージする避難生活ではなく、子供は本当に自由気ままにいたの でそこからもう中学校に進学してからは他と変わらず普通に学校生活してましたね。あれから10年、これから10年、今回は地元富岡町の NPO 法人で働く宗方亮さんにお話を伺いました。富岡町 3.11 を語る会、まあ、名前の通り、まあ、震災伝承を語り継いでいく、でそこでメインは語り部として、働いています。宗方さんがこの仕事に就くきっかけとは。僕ってそんなにきっかけって大きくなくて、戻ってきたのも結局仕事に就けなくて、家族の関係上一緒に戻ってきて、で町で仕事を探している時に代表に声をかけてもらって、もともと学校で講師で来てた方だったので事務局として入ったのが最初でした。で語り部の若手不足っていうのは、まあ、今でも必要になってますけど、実際に自分がここで被災して富岡町生まれ でその時も年齢は20歳だったので若くて、じゃあやってみようかなって思って、まあ、半年以上研修兼ねてやってきて今に至るっていう形ですね。思いがけずついた仕事ですが、だんだんと気持ちは変わっていったそうです。自分の住んでたふるさとの他人事だったので、改めてまあ町を知って、嘘偽りなく正しい情報をとにかく伝えて、それを他の聞いた方が他の人に伝えていけば語り継いでいって風化防止にもつながりますし、自分の町を忘れないでほしいっていうものも含めてやってますね、はい、そしてようやく復興の兆しを感じているそうです。富岡は桜が、まあ、県の中では有名なんですけど、隣公園がありますけど夜の森公園で、震災前はここでお桜祭りをやってたのでかなり人が来てて、震災後も桜を見に人が歩いてたりっていうこともあって、去年は桜祭りには2万人ぐらいお客さんが来てみんな楽しんでって、今でもまだ1回壊れた町と作り直してる町の狭間にいるので、僕自身は復興のゴールはどこか分かんないですけど、一個一個元のあったものを回復しているのであれば、それはまた復興につながるのかなって思ってます。宗方さんの10年後の目標とは。僕はこの語り部のやってる仕事を辞めるつもりはないので、10年後はもっと富岡だけじゃなく双葉郡全体はもっといろんなことを知って、これからもう記憶にない世代に伝えるために、話すために、継続していくために、風化させないために、もっと立派な語り部になりたいと思ってます。スキルを上げて多くの人に語り伝える。東北の未来は明るい。